東海だけ曲がって北を曲げなの。はい。外スキーだけ出すんだよ。外ほら内側足ちょっとちゃんとほら両スキー外足これみんな見といてよ。これ両スキー外足だよ。ほら両スキーが外足。俺のやったのちょっと違うでしょ。やれよ。わかるだろ意味。そうそうまだこっちの方がいい。だけど内足が少し前の方に伸びてるわけ。もう少し内足は引きつけといて。そうそうこっちの方がいいね。そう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 、この方がいい。もう少し斜め前、外足斜め前。閉じてる状態から、外スキーだけをザーッと出してかけ。おう、これもまずまずだよ。でも上体で回さないように。もう少し大きい回転庫で。おう、これもまずまずだよ。おう、ゆうたろうが一番下手だという。はい、ストック、さっき言った通りストック。はい、次。おい、内足寄せちゃダメだ。外足が出てって、外足が返ってくんだよ。外足が出てって、ほら内足を引きつけんな。内足を引きつけちゃダメ。これはステップターンだから外足のエクササイズだね。はい構えてしっかり。ほら内足寄せちゃダメ。外足を出してったら戻ってくるから、戻ってくるから戻ってくる。内足寄せちゃダメ。ほら両スキー外足、両スキー外足。はい違うんだね、これは違うね。両スキー外足。はい次どうぞ。はい、両足、内足寄せちゃダメだよ。外足出したら外足戻ってくるから、戻ってくるから。ダメ。ダメ。はい、これステムターンだね。これは外足のエクササイズ。まだ内足が足んないよ。内足の上に置いてないよ。内足の上に乗せながら、乗せながら、内側に入りながら出していかなきゃダメ。はい、次。内足の足首の前傾が、内足を引きつける、外足は前へ。内足は引きつけて、外足は前へって、この繰り返しだね。内足もっと引きつけとかなきゃダメ。はい、トスキー、もう少し外スキー大きく出して、頭下げて、頭下がって、外足出して、閉じて、外足出して、閉じて、外足出して、はい、次の人いいよ。外足出して狭い位置から外足の上に頭を置いといて外足出してく。そうそう悪くない。頭を置いといて、頭は内側に置いといて外へ出していくわけね。いいよ。まずまずこれさっき内足、内足ケンケンで立てる位置、もっと内足方向、内足を進行方向に回しとかなきゃダメだよ。内足を進行方向リードしかなきゃダメ。内足はまっすぐ、それ外向いてる。内足まっすぐまっすぐ。内足は今度左側左側左左左。内足が遅い。そうなっちゃうとハの字になっちゃう。内足進行方向、内足は進行方向に向けといて。そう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 。あと外足の動き、これダメ。うわーダメ。外足もっと出して、外足もっと出して、ほら外、はい外外外だけだよ出すの。ほらいやあ、やべえ、起きてないかな。
Thank you.